はい、わらびを取ってきましたので、仕事が増えました。たけのこを煮てます。わらびを取ってきましたので、自然と混ぜご飯が 頭に浮かびましたので、朝早くから仕事が増えて、たけのこを掘ってきました。食べるだけ掘ってきました。ちゃんと掘ればもう50キロぐらいありますので、半日仕事ですね。超疲れますので、今日は食べるだけ掘ってきました。自家製の鷹の爪を入れて、約1時間炊きます。沸騰してから1時間ぐらい炊きますね。かなり柔らかく仕上げます。はい、そういうことで、たけのこの下茹でしてます。